車ありがとうございます。このバスは椎谷急行、新浦安駅、船橋駅経由、JR 稲毛駅行きでございます。車内は手帳室を含め全席禁煙です。終点までおタバコはご遠慮ください。これより有楽町駅、東京駅八重洲南口を経由してまいります。詳しいご案内は東京駅発車後にいたしますので、もうしばらくお待ちください。
発車します。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。このバスは深夜急行新浦安駅船橋駅経由 JR 稲毛駅行きでございます。車内は化粧室を含め全席禁煙です。終点までおタバコはご遠慮ください。これより東京駅八重洲南口を経由してまいります。詳しいご案内は東京駅発車後にいたしますので、もうしばらくお待ちください。ご注意ください。お待たせいたしました。本日も全線の深夜急行バスにご乗車いただき誠にありがとうございます。このバスは深夜急行新浦安駅船橋駅経由 JR 稲毛駅行きでございます。終点の稲毛駅まで安全運転に心がけてまいりますが、やむを得ず急ブレーキをかけることがございますのでご注意ください。また、お座席にお座りの際はシートベルトの着用が義務付けられておりますので、皆様のご理解とご協力をお願いいたします。途中の道路事情により多少到着が遅れる場合がございますので、あらかじめご了承願います。車内は化粧室も含め全席禁煙です。終点までおタバコはご遠慮ください。この先高速道路を走行いたします。再一度シートベルトをご確認ください。それでは到着までご連絡をお取りください。
忘れ物のございませんようご注意ください。バスが完全に停車し、扉が開くまでは、お座席にお座りになったままお待ちください。ご乗車ありがとうございました。発車します。ご注意ください。お忘れ物のございませんようご注意ください。
バスが完全に停車し、扉が開くまでは、お座席にお座りになったままお待ちください。本日も京成高速バスにご乗車いただき、誠にありがとうございました。またのご利用を心よりお待ちいたしております。ご乗車ありがとうございました。発車します。ご注意ください。
うん。ご乗車お疲れ様でした。まもなく西船橋駅に到着いたします。お降りの方はお忘れ物のございませんようご注意ください。バスが完全に停車し、扉が開くまではご座席にお座りになったままお待ちください。本日も京成高速バスにご乗車いただき、誠にありがとうございました。またのご利用を心よりお待ちいたしております。ご乗車ありがとうございました。船橋に到着します。発車します。ご注意ください。
はお疲れ様でした。まもなく船橋駅に到着いたします。お降りの方はお忘れ物のございませんようご注意ください。バスは完全に扉が開くまではご座席にお座りになったままお待ちください。本日も京成高速バスにご乗車いただき誠にありがとうございました。またのご利用は心よくお待ちいたしております。ご乗車ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。船橋駅に到着いたします。ご注意ください。
到着いたします。お降りの方はお忘れ物のございませんようご注意ください。バスが完全に停車し、扉が開くまではお座席にお座りになったままお待ちください。本日も京成高速バスにご乗車いただき、誠にありがとうございました。またのご利用を心よりお待ちいたしております。ご乗車ありがとうございました。はい、JR 三の駅に到着し発車します。ご注意ください。ご乗車お疲れ様でした。まもなく京成津田沼駅に到着いたします。お降りの方はお忘れ物のございませんようご注意ください。バスが完全に停車し、扉が開くまではお座席にお座りになったままお待ちください。本日も京成高速バスにご乗車いただき、誠にありがとうございました。またのご利用を心よりお待ちいたしております。ご乗車ありがとうございました。現在津田沼駅に到着します。発車します。ご注意ください。
速バスにご乗車いただき、誠にありがとうございました。またのご利用を心よりお待ちいたしております。ご乗車ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。はい、今、パリ駅に到着いたします。発車します。ご注意ください。
方はお忘れ物のございませんようご注意ください。バスが完全に停車し、扉が開くまではお座席にお座りになったままお待ちください。また、車内に出ました時はお願いくださいますよう、皆様のご協力をお願いいたします。本日も京成高速バスにご乗車いただき、誠にありがとうございました。またのご利用を心よりお待ち